てまた、セブンイレブンプレミアムのお菓子、ゴマスティック。セサミスティックっていう名前なんですけれども、こちらのお菓子の動画ご一緒にご覧いただきたいと思います。セブンプレミアム、香ばしい黒ごま入りゴマスティック、セサミスティックで、容量は 120g、カロリーの方は 100g あたり 492kcal。これもカロリー高いですよね。なんすかこれ、ギンビス、ギンビスさんっていうところが作ってるんですね。すごいです。それではしましたら、まず原材料もご一緒にご覧いただきたいと思います。小麦粉、砂糖、植物油脂、ショートニングにごま、加糖ぶどう糖、液糖、ぶどう糖、食塩、全脂練乳というものですかね、膨張剤、香料ということで、カロリーの内訳はこちらの方に記載ございます。ダイレクトに入ってますね。しかも折れてるし確かこれも100円だったはずなんですけれども、まあ安いので文句言えないですね。はい、こちらがゴマスティックの中身です。比較的ちょっとでかいですね。でかいというか長いですね。まあ中身の方は普通にいいお菓子的な感じです。ゴマ少ないんじゃないですかね。ちょびっとしかついてないです。それでは、セブンイレブンさんのゴマスティックですね。お味の方をチェックしてみたいと思います。あ、これはまたうまいですね。最初、お菓子自体は、そうですね、ミルキーで、甘い感じがするんですけれども、後から、塩味と、ゴマの味がするんですよ。どんな味か言われたらちょっとあれなんですけれども、ちょっと、まあ、ビターな味、的な感じですかね。とりあえずめっちゃ美味しいです。ちょっと僕はチェックしてます。いっぱいです。これと緑茶があったらもう最高やと思うんですけど、最初ちょっと甘めなんですけれども、後からそうですね、ごま塩みたいな味って言ったら分かりやすいですかね。軽くごま塩的な味がしてまいりますね。後からすごく美味しいです。ただカロリーが高いので全部いっぺんに食べるとまずいですよね。あと、これに似たお菓子あったと思うんですけど、なんちゅう名前だったか忘れました。すいません。それでは簡単なんですが、失礼させていただきたいと思います。